しょう、おかしいおかしい、息が詰まり苦しいよ。どうかいなく未来に手を伸ばしたって、届かない届かない、何もないわ。最初に片付けないでどう、白く塗り隠し声を枯らすほど叫んで、そうそうせよ抗う衝動。
とあなただけには触れてほしい。探してよ探し物のままに放って、くすぶり刺した満たし
日常に絶えずそっとあなた胸が私の中に響いた。あのギターの音のあの声を背負いながら今は感謝なのに歌うよ。ねえ、ジロー今届け届けあなたにもお目がけ鳴らせ鳴らせ心もずつの音を繋ぎまして笑ってくじけずに前を向いていけるさ。たどり着くため私たちブルベアです。よろしくお願いします。はい、自己紹介させてください。イエロー担当月とウルです。ウルくんって呼んでください。せーの、ウルくん、ありがとう。はい、ホワイト担当カズモネネです。ネネコって呼んでください。せーの、ネネコ、ありがとう。はい、パープル担当ヒイラギノアです。ノアチって呼んでください。せーの、ノアチ、ありがとう。はい、ピンク担当野崎リルです。リルチって呼んでください。せーの、リルチ、ありがとう。はい、ブルー担当ミナリライラです。ライミンって呼んでください。せーの、ライミン、ありがとう。はい、ホタンダチ4盛り上がってますね。ありがとうございます。私たちブルベア初めて見たよって人の以外嘘も結構ちょっと嘘多くね。ありがとうございます。本当に初めましてでもありがとうございます。私たち8月にデビューしました。ロックアイドルグループで、未来のシナリオはありのままの私っていうキャッチフレーズで活動してます。未来のシナリオ、未来で作る、みんなもだよ、あなたも、あなたも、あなたも、君も、シナリオのシナリオを作るのはあなた、今このありのままのあなた、それを応援できるようなそんなアイドルグループになりたいと思って活動しています。そんな私たち、もう6日後です。12月10日にファーストワンマンライブ渋谷レックスを控えております。はい、はい、これね、副題タイトルがレゾナンスって言います。あの、日本語にするとね、共鳴って意味、共になる、共鳴って意味なんだけど、みんなと今日ね、共鳴できたと思うんですけど、どうですか皆さん。ありがとうございます。これをね、何倍にももう100倍にして渋谷レックス成功させていきたいと思いますので、今日特典会会場でもチケット販売してます。そしてチケットをね、持ってきてくれたら特典会で、あの、落書きチケットにサイン書いてメッセージ書いてお渡しもできますので、よかったらぜひぜひ12月10日土曜日ファーストワンマンライブ遊びに来てください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それではここでライブの告知させてください。え、次のライブは12月7日、はい、新宿ペイトにてリブさん主催のライブに出演させていただきます。こちら、前売り券が0円となっています。やばばー、みんな大好き、ぜひ遊びに来てください。お願いします。そして私たち、先ほどからお話しさせていただいております、12月10日にファーストワンマンライブが渋谷レックスさんで行われます。ぜひぜひこの日のために私たちは今活動をめちゃくちゃ頑張っているので、ビラ配りもしたりしてね、グループで6050枚配ってます。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、そしてブルベアの曲全5曲がサブスクで配信中です。ぜひ気になった方は聴いてみてください。そしてベアブレイブという曲はミュージックビデオが YouTube にアップされてますので、ぜひチェックしてください。はい、はい、そしてこの後並行特典会が19時50分からあります。サイン入り時期が1枚無料なので、ご新規さんはぜひぜひ遊びに来てください。イエーイ、なんだっけ、 A ロビー、ロビー A、 ロビー A です。ロビー A で、はい、お願いします。それでは以上、ブルベアでした。ありがとうございました。